瀬古川は、北海道札幌市を流れる石狩川、水系原戸川支流の一級河川。伏子川、福古川とも書く。北海道札幌市東区の福古川下水処理場の排水を源として、そこから300メートルほど離れたところから地上を流れる。岡玉町まで北東に流れ、そこで北に向きを変えて北区に入り、 石狩市との境でバラト川に合流する。途中で、市の路新川を合わせ、バラト川に注ぐ手前で創生川とハッサム川を合わせる。これら三つの支流は、伏せ子川と遜色ない流量や長さを持つ。創生川とハッサム川を除いた流域面積は64.0平方キロメートルある。1891年の札幌市街図。画面下部を流れるのが、 と平川、画面右上に描かれた昇華線が当時の不思考川源流部である。明治時代の不思考札幌川側の名の由来はアイヌ語の不思考ペから、アイヌ語で札幌ペと呼ばれ、札幌の語源ともなったと平川は、かつてはこの伏せ子川の流路をたどって北に流れ、死の路で石狩川に注いでいた。しかし、 江戸時代後期、完成年間の洪水で流路を東に変え、現在の江別市対岸で石狩川に交流するようになった。それ以降、それまでの稼働を古川の井で節子と呼び習わすようになったのである。かつて幕末の札幌に掘られた大友堀は、伏せ子川に連絡し、琴二川もまた伏せ子川に注いでいた。豊平川本流と分かれた後の伏せ子川は、 札幌線上地末端の遊水地群を水源とする川として残ったが明治以降、市街地の拡大と地下水位の低下によって上流部が枯渇した。急流路の一部は福子公園の東から福子宅北通りの緑地帯として現在の起点まで伸びている。流域には河川改修によって取り残された蛇行部が ところどころに伏せ子側の小さな支流として残っている。伏せ子側下流。ありがとうございます。